これ東電が。はい、海側ずっと通行止めになってます。浦戸大橋も通行止めです。あら、わかりました。通行止めが荒れてかなり風も強いよこれ。消息は目元近くの親分も風の中で耐えています。今日は風が強い。いけますね。いけます。風が吹いてビュンビュンと
なんか枝も折れています。セミがいた。アブラゼミか。台風の中をセミも必死で生きていますね。人間もだけど。